黒井城は赤松氏が1335年に標高356メートルの山頂に簡素な城を築いたことが発端とされており、やがて荻野氏が城主となり、荻野直政、後の赤井直政が1554年に入城します。丹波の赤鬼と称された直政は、黒井城を中心に丹後、田島にも領土を拡大し、天下に名を連ねる一大勢力になりました。黒井城は三の丸、二の丸、本丸と階段状に、その周囲を帯曲輪として囲む構造となっています。小口がそれぞれ折れ曲がっており、防御に特化した造りであることがわかります。主要部の石垣は野面積みで、天正期の構築であることが分かっています。黒井城の尾根城には多数の砦が築かれており、千十字砦や百貫馬場など、実に広大な城域だったことが分かっています。赤井直政が病死した後、1578年に黒井城は明智光秀の手によって攻め落とされました。黒井城のふもとには城下町が広がり、現在の丹波市につながっています。戦国時代、幾多の攻撃を守りきった赤井直政が治めた黒井城は、秋には雲海に包まれ、地域や県外からも愛される城跡として今も生き続けています。